きまー。日常運動の食運旅へようこそ。さて本日の旅はこちら。ではごゆっくりお楽しみください。こちらファミリーマートのカレー商品5品を食べたいと思います。いやー皆さん、夏ですね。夏といえばやっぱりお祭りですよね。ですが去年も今年もこのご時世なのでなかなかと思ってたら、なんかファミリーマートでカレー祭りというのが開催されていましたので、せっかくなのでこのなのでこうしたお祭りでも参加してみたいなと思って参加することにしました。でまずは商品紹介ですね。まずこちらはチキンのカレーチーズ焼き、こだわりカレー、バターチキンカレー、ココ一番屋コラボのカレーパンとピザサンド、ピザサンドってここでは初めて食べる気がしますね。ここで食べるのをやってたんですけど、はい、これらを食べていきたいと思います。他にも蕎麦とかお菓子とかもあるんですけど、それはまた機会を改めてということで、はい、それではチャンネル登録よろしくお願いします。はい、まずはこちらのカレーチーズ焼きから食べていきたいと思います。鶏肉が大きいですね。これは美味しそうだ。カレーの鶏肉はそんなに珍しいものではないです。下にはペンネも入ってます。パスタに絡めるタイプのカレーなのかな。ではいただきます。はい、お次はピザサンド。ぴょこんと見えたウインナーがちょっと可愛いような気もしますね。ではいただきます。来ました、こちらこだわりカレー。これはシンプルですけど、それゆえに自信があるのでしょうね。はい、それではいただきます。はい、続いてはこちらバターチキンカレー。こちらは通常のカレーとは明らかに雰囲気が違いますね。まあ、通常が悪いってわけじゃないんですけどね。ちょっと赤みがかった色ですね。バターチキンカレーってこういう色をしてるイメージがあるんですけど、これはそうなのかな。ではいただきます。ラストはこちら、ココ一番屋監修大きなチーズカレーパン。本当に大きいですね、これは。ではこの中にもチーズソースが入っているようなので、またそれも楽しみですね。ではいただきます。このカレーの味はどちらかというとまろやかな味が多めですね。あ、もちろん中には刺激的な商品もあるんですけど、なのでまろやかな方がいいのか刺激的な方がいいのかで、ね、どの商品がおすすめかが分かれてくると思います。お祭りはやっぱり美味しいもの食べたいですからね。一緒に食べたチキンのカレーチーズ焼きはペンネが結構刺激なアラビアータ風のものに味付けになっていて、カレーもそうなんですけど、そちらの刺激も結構きましたね。お肉は分厚くて食べ応えがあって美味しかったです。ただ辛さで結構好みが分かれるかなと思いましたね。で次に食べたこのココ一番屋監修ピザサンドは、どちらでもカレーはまろやかな味で、そこにウインナーの食感がパキッパキッとうまく入っていて、とても美味しかったです。もちろんもっちりとした生地も健在でした。でこちらのこだわりカレー、これはなんかカレーの辛さはこれが一番強かったですね。中辛って感じなんですけど、結構ジンジンときました。なので辛いのが苦手な方はファミマのカレーは避けた方がいいかもしれないです。もちろん逆に好きな方はいいと思いますよ。でその次のこちらのバターチキンカレーは、先ほどのチキンチーズ焼きと同様に旨味たっぷり食べ応えのある鶏肉が入っていて、それがちょっとトマトの酸味の効いたカレーとよく合っていて、とっても美味しかった。ご飯もこちらの方がパラパラとしていて崩れやすく、カレーとよく馴染んでいました。そして最後に食べましたこの大きなカレーパンは、カレーだけじゃなくてチーズもかなり多めに入っていて、濃厚でとろーりとしたまろやかな味わいがとっても良かったです。まだココ一番屋って行ったことないんですけど、今度行ってみようかなと思いました。でこの中だとこちらのバターチキンカレーが自分の中では一番美味しかったの
これを代表としてこちらの点数とさせていただきます。まだお祭りの品はできてはいませんので、また他のやつもチェックしてみたいとは思いますからね。はい、カタツムリ、木に登るのよその足を。すごく遅くなりそうですけど、ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただける、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演、お楽しみいただけましたか？もしそうでしたらチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。ではまた次回の演目でお会いしましょう。